わー、わー、え、すごい、すごい。やばい、やばい。嘘でしょ？嘘でしょ？やったー、やったー、嬉しい、嬉しい。最高、最高。おー、おー、いいね、いいね。やるじゃん、やるじゃん。ワクワクする、ワクワクする。ノリノリ、ノリノリ。楽しみ、楽しみ。えー、えー、やったね、やったね。がっかり、がっかり。もうダメだ、もうダメだ。つらい、つらい。ショック、ショック。悲しい、悲しい。なんで、なんで。がん、がん。まずい、まずい。やば、やば。どうしよう、どうしよう。ほんとに、ほんとに。
わけわかんない。わけわかんない。おかしいな。おかしいな。なんか変。なんか変。でしょでしょうんうん。うんうん。へえ。へえ。そうなんだね。そうなんだね。わかる。わかる。なるほど。なるほど。ふむふむ。ふむふむ。わかった。わかった。確かに。確かに。えーっと、えーっと、そういうことか。そういうことか。まあね。まあね。そうだね。そうだね。わざとでしょ。わざとでしょ。マジか。マジか。どうどう何それ何それまさか。まさか。面白いね。面白いね。ねえねえ。ねえねえ。おい、おい、もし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 ほら。ほら。おめでとう。おめでとう。
ごちそうさま。ごちそうさま。行ってきます。行ってきます。ただいま。ただいま。おかえり。おかえり。お疲れ。お疲れ。頑張って。頑張って。気をつけて。気をつけて。お大事に。お大事に。しょうがない。しょうがない。さすが。さすが。お楽しみに。お楽しみに。いよいよ。いよいよ。うわ、うわ、ごめん。ごめん。信じられない。信じられない。ひどい。ひどい。素晴らしい。素晴らしい。もちろん。もちろん。その通り。その通り。無理。無理。絶望的。絶望的。それでそれで間違いない。間違いない。同感。同感。言えてる。言えてる。びっくり。びっくり。受ける。
受ける。めっちゃいい。めっちゃいい。気に入った。気に入った。最悪。最悪。泣きそう。泣きそう。もう無理。もう無理。ふざけんな。ふざけんな。むかつく。むかつく。ありえない。ありえない。もういい。もういい。やめて。やめて。イライラする。イライラする。だるい。だるい。うーん。うーん。微妙。微妙。冗談でしょ。冗談でしょ。面倒。面倒。あれあれま、いっか。ま、いっか。ふーん。ふーん。